まで使わないと人見知りでも今取れそう。また一人闇に消えてくよ。回るミラーボーの下でよ。あのモデル女の子も明るいうちから落ちてくぞ。気に残る夜中のセルフォン回るミラーボーの下でよ。ドア抜け胸高鳴りをこのミラーボーの下を叫ぶ雰囲気によ。俺を見つめるその目とろけ落ちてるマイペース。余計なこといらないリミット引かない虜にさせる。雨外して記憶ないさ嘘つきの相手簡単コスパよく酔うための三段チリチリの仲間たちに浮かんば